2日目、ここに泊まってて、昨日の10時半ぐらいに着きましたんで、今朝の5時半ぐらいですね、6時間ぐらい寝たって感じです。じゃあ今からこいつを納車してきます。あと10キロぐらいですかね、走っていっていきたいと思います。それでは。6時28分ですね。こちら米子北郎空港、こっちかな、ここに書いてあるのかな、米子北郎空港に車納車しました。今から JR に乗って米子に移動し、出雲の方に向かいたいと思ってます。では、この辺かな駅。はい、今からバスに乗って出雲空港に向かいたいと思っております。では、はい、出雲空港からですね、レンタカー屋さんの方に歩いて行ってるんですが、割と空港周辺のレンタカー屋さんで、遠いところであることが多いんです。ここでもですね、だいたい10分ぐらい歩いていくのかなという感じです。結構ね、歩きますね。このまあ、いっかってな感じです。で、また、車ピックアップできたらですね、ビデオ撮影したいと思います。温泉施設に着きました。ここ
波多野湯という感じですね。広島県のだいぶ100キロぐらい広島市から北に上がったところらへんぐらいです。これですね、波多野湯。じゃあ入ってきます。はい、お風呂はですね、すごい伸びた感じの小さめのお風呂です。しかしこのね、お風呂入ってる間に雨が降ってきました。ひとしと雨が降ってますという感じです。ではとりあえず広島に向けて走っていきたいと思います。はい、お風呂でさっぱりしてですね、今から広島に向かって走っております。だいたい今あと100キロぐらいですかね。2時間ちょっと、今12時14分なんで、まあ14時半ぐらいまでには着くのではないかと思っておりますが、ちょっとお腹すいたんですけど、広島でお好みを食べようと思ってるんで、ちょっと我慢して広島まで走り切ってみたいと思います。3時ぐらいですかね、食べれそうなのはと思っております。駅の構内で、行きたいと思っております。ではまた。納車が終わりまして、今から尾道に行くんですが、尾道に行く前にちょっとお好み焼きを食べていこうと思って JR のお好み焼きのところに来てます。行ってきます。じゃあ、ひらゆっちゃんに行きますか。使っているのダムスルンでしょ。はい、今からこの広島からですね、ずっと三原を越えてですね、この先っちょ倉敷まで、電車で移動したいと思います。行ってまいります。はい、ただいま19時7分ぐらいかな、広島からですね、電車に乗って岡山倉敷まで来てですね、その後バスで移動しました。で、吉岡っていうところまで移動しましたね。それでここからですね、福知山に向けて、レンタカー改装していきたいと思います。ここかな。はい、では行ってまいります。裏が田んぼですね。カエルのね、鳴き声が結構癒されますね。こんな感じ。
介屋さんというところで晩ご飯食べようと思ってます。姫路まであと20キロぐらいのところかな。行ってきます。はい、倉敷の車は先ほど交差してきまして、最後にタクシーで移動しましてですね、同じ福知山なんですけど、こちらの軽をですね、福知山から京都まで運んで終了したいと思います。ただいま、午前1時20分ぐらいですね、今から出発したいと思います。途中どっかで仮眠を取って乗車という感じかと思います。それで行ってきます。さあ、最後の車ですので頑張って行ってきます。ちょっとですね、スマホのカメラを立てる位置がないんで、車内映像はもういいかなと思います。それではとりあえず行ってきます。はい、今夜中の3時ぐらいですね。京都のですね、今日もまたと今日もまたですね、快活クラブうちですね、快活クラブに、ちょっと3時間ほど仮眠しようかと思ってます。じゃあ行ってきます。はい、おはようございます。ただいま朝の6時15分ぐらいです。3時間ぐらい仮眠をとって、今から車、軽トラを納車したいと思っております。その前にガソリン入れろって書いてあるんで、満タンにして納車してまいります。それでは行ってきます。はい、ただいま朝の6時50分ぐらいです。先ほど車納車してですね、業務全部終了です。今から駅に歩いて、今京都なんで自宅に戻りたいと思います。どっかでビールでも買って飲んでるかもわかんないです。それではまた。